ということで、どうも。こんにちは、よろしくお願いいたします。お母さんなんですよね。はい、もう娘は小学校3年生ですね。はい。そうですか。あっという間です。ねえ。はい、ここにいる、増山アナウンサーも、はい、まあ、世代的には、じゃ、南野さんより一つ上になります。上ですか？下だと思った。私たちの下かと思った。聞いている皆さん、若いですよ。すっごい。えとは、日の山。この世代になると、いくつって聞かないで、えとはみたいな。なんか、ファミレスの昼下がりみたいな。若い、全然見えない、みたいな。さんもなんでそれ焼けてるんですかってぐらいちょっと若いですよ。ああ、これね、ちょっとやらしい感じ。やらしい。釣りに連れてかれて焼けちゃったんですよ。本当に魚だけ釣ってんですか？いやでもね、子供がまだちっちゃいんですよ。まだね、5年生と3年生ですから、西村さんとこと同じような感じで、で、この人もまあまだあれなんですよね。そうなんですよ。でね、南野さんは結婚されて。まあギリギリで、ギリギリ大丈夫ですよ。本当に新婚さんですよね。さあどうしますか。いっけねえと思いました。連れてたい、連れてたい、いっけねえみたいな。自由という名の孤独みたいな。そうというね、3人でございます。ありがとうございます。